はい、こんにちは。こんなものが売っていたので買ってまいりました。アマニー、スーパーフードです。スーパーフードね、いわゆるなんていうの、完全栄養食ってわけではないんだけど、栄養がいっぱい入ってるよみたいな、そういうちょっとした定義はあるみたいですよ、スーパーフード。有名どころだとチアシード、コンビニで売ってますよね。ジュースの中にゴマみたいなブツブツブツといった種が入っているチアシード、あれもスーパーフードの一つですね。で、まあ、あのアマニとか、あとキヌアって呼ばれているものが結構有名だと思う。私が知ってたぐらいだからね、アマニとキヌアはね。なんか NASA が今その注目してるみたいな、それ、まあ、宇宙で使えたらいいんじゃないかみたいな感じなんじゃないかなっていうのをね、あの以前読んだことがあります。で、これね、たまたまあの物産展に行った時に売ってたんですよ。なぜか物産展にキヌア、スーパーフードが売っていたんで、まあ、おお、あるじゃんと思って、結構前に買いました。いつぐらいだったか、まあ、結構前なんです。で、置きっぱなしになっててね、食べなきゃとは思ってたんだけど、まあ、だから私の場合カップ麺とかさ、レトルトカレーが多いんで、そこに1個ポコって入れたらいいのかなと思っておりますが、どんな味とか全然わかんない。まあ、チアシードのさ、お、怖えな、これ買ったドリンクなんかさ、チアシードの味はしないもんね、あれね。見た目がちょっと気持ち悪いっていう人いるだろうけど、あ、これスプーン入ってるの、あ、スプーン入ってる、あのゼリー食べるような、これでまあ一個すくってみたいな。ちょっとじゃあ食してみますね。うん、あのね、まあ挟まるな。結構予想としてはごまっぽいのかなって気するんじゃん。味はね、あれです、あの大豆、いわゆる節分の豆ってあるじゃん、あれがもうまんまこのキヌアは節分の豆の味ですね、日本人的に言うと。まあ殻がついてるし、あれをこのまま噛んだ感じはね、これね、日本人別に嫌いじゃないんじゃない。だからこのアマニはあのローストされてるやつだからね、あの実際の種があって、それの調理方法っていうのはいろいろあるのかもしれないけど、まあ私が買ったやつはローストされているものなので、ごま、何も得意じゃないですよ。でも味はね、ごまじゃない、これ節分の豆、大豆っていうより節分の豆、それですね、ピーナッツでもないですね、そう、大豆だな、本当に。なんかこれはね、日本人食べれますよ。ちょっとね、私みたくレトルトとか多くてさ、あれな人はね、ちょっと気使ってみようかなっていうのに、キヌアなんかいいんじゃないですか。キヌアじゃない、ごめんなさい、アマニです。今回私が買ったのはアマニです。そう、あの実はね、そのこと前々からちょっと楽しそうで、あの買おうかなと思ってたのがキヌアだったんですよ。だから物産展でたまたまアマニがあったから、アマニを買ったんですっていうお話でした。まあこれいけるね、うん、これ豆だからね、正直味は。これカレーに入れたらあんま分かんないだろうなカレーは分かんないだろうな、ラーメンもそんな分かんないかもねっていうやつ。あれだよ、あの担々麺とかに入れたらもう栄養が取れるっていうことでいいのかなと思いますけどね。だけどスーパーフード、アマニの紹介でした。よかったら調べてみてください。バイバイ。